俺だ。潔す。俺の青き真実で全てをうがつ。全て一番最初から、一番最初のゲームから始めるぜ。妖怪、そなたのお手並みを拝見する。来い。行くぜ。すでに宣言済みだが、もう一度言う。こいつは前回のゲームの南條先生の殺人だけじゃないぜ。一番最初からあらゆるゲームのあらゆる場面を切り裂ける。後宮金蔵はすでに死亡している。よって島の本当の人数は17人。そこに未知の人物 X が加わることで18人となっている。この人物 X の存在の過程によって17人全員にアリバイがあっても犯行は可能になる。これにより人間の数18人を満たしつつにもかかわらず、意見18人全員にアリバイがあっても犯人 X の存在と犯行は可能になる。まだまだ藁は否定されてはおらぬ。殺されてはおらぬ。この程度は足りぬ。続くゲームではそれだけで説明できる謎がある。どの謎だ。第2のゲームの終盤、ジョージがゴーダとシャノンを引き取り、夏日の部屋に立てこもり殺された。夏日の部屋を解錠した鍵は室内に閉じ込められ、残る全ての解錠可能な鍵はローザの手に。犯人 X が存在しようとも密室構築は不可能な。いいや、俺の青き真実は揺るがない。犯人 X がマスターキーを入手していれば、あれは密室でも何でもないんだ。いいや、入手は不可能だ。マスターキー全てローザが管理する。だがローザおばさんが共犯であったなら、何の。ローザおばさん、犯人 X に何らかの方法で鍵を渡し密室殺人を幇助した。そしてその後同様の方法で鍵を回収したんだ。甘いぜベアート。こんなのは当時の俺もすでに推理している。6連結の連鎖密室、ローザおばさん、マリアの殺人、親父たちのホールでの死亡、クラウスおじさんと夏日おばさんの殺人、エヴァおばさんを犯人に仮定することで説明可能だ。これは当時すでに論破する。それに対しお前がエヴァを通して出題してきた最後の難題、南條先生殺し、18人目の未知の人物 X で説明可能。これで第3のゲームまで全て打ち破ったぞ。反論はあるか。無論この程度答えはせぬ。ならばゲストハウスからのジョージの失踪はどう説明するというのか。赤き真実を追加しよう。ジョージはゲストハウスの階段を降りてはおらぬ。
窓から飛び去ったの。だからなんだ、お前の言葉通りだぞ。窓から飛び去ったんだろ。下へ飛び降りても芝生じゃわからないし、あの大雨だ。多少の痕跡なんて消えちまう。赤き真実を繰り返す。外部へ通ずる窓も扉も全て内側より施錠されていたぞ。しかもそれらの施錠は全て外側からは不可能。ジョージには施錠する術はない。青き真実を繰り返す。当時の俺も言っているぞ。ならばジョージの兄貴が窓より脱出後、誰かがそれを施錠すればいい。何も難しいことはない。第3のゲームまでの全てにおいて青き真実は未だ揺るがない。なら、お前が魔女であることを証明する唯一のゲーム、今回の第4のゲームだけってことになる。わらわが赤き真実に反撃していない以上、そういうことになる。この度のゲームでも魔女を証明せねばならない。存分に来るが、食堂の6人殺しについて不審な点はない。18人目の X が銃を乱射してみんなを殺した。落とし穴については実際に落とし穴が本当に隠されていた可能性もあるし、キリエさんの仮説である。瞬時に混沌させる毒矢の発射装置 X の過程でも説明可能。ジョージの兄貴ジェシカ、そして地下牢から脱出したメンバーの殺害も食堂と同じで銃によるもの。不審な点はない。だが分かってるぜ、発行よ。そなたの最大の刃である18人目の X、 金蔵がすでに死んでいるとの仮説に立脚して、そう来るのはあらは分かってる。だから金蔵の書斎より出して、この金蔵を親族会議の全員が迎えた。親族会議に居合わせた全員が金蔵の存在を認めた。そうだな。だが、爺様はずっと視線をさまよって寝込んでいた重病人ってことになってるぜ。やつれてて別人に見えちまってもみんな気にしないかもな。俺は後悔する。その爺様は別人の替え玉だ。親族たちが爺様と見間違えた別人だ。ならばわらわは後悔。全ての人物は後ろ宮金蔵を見間違わない。いかなる変装であったとしても後ろ宮金蔵を見間違わない。ならば後悔す。お前は第一のゲーム時では5本以上存在することになっていたマスターキーの本数、第2のゲーム時に赤き真実で5本と宣言することで以後のゲームの設定変更を行っている。同じことで第4のゲームにおいて金蔵の生死の設定が変更されている可能性がある。よって第4のゲームの金蔵の存在をもってそれ以前のゲームでの金蔵の存在を証明することにはならない。よって食堂での6人殺しは爺様が自ら執行したと仮定しても何の矛盾も生じない。ならばこう返そうぞ。4つのゲーム開始時の金蔵の生死設定は全て同一である。第4のゲームのみ設定が異なることはない。復唱要求。各ゲームの開始時に金蔵は生存している。復唱拒否。答えぬよバト。わらわ
だが最愛の魔女ベアトリーチェを守るために体を張ってやがるってのか。バトラーよ、お前にこのわしが超えられるかな。至らせば、至らせはせぬよ。黄金の魔女の高みにはな。お前の浅はかな推理など私一人を超えることもできぬわ。死ね。一息に飲み込んでくれるわ。消え去れ未熟者め。黙りな、心臓なの亡霊め。おお、わしを亡霊呼ばわりしてみせるか。あくまでもわしはすでに死んでおるとする仮説を貫くか。それがお前の命取りよ。第4のゲームの第1の番にて闇に飲み込まれて消え去るがよい。ありがとうよベアトリーチェ。お前の大作で俺の反撃の足がかりとなる。あばよクソじじい、こいつでお別れだぞ。俺は金蔵死亡説が第4のゲームでも主張できる根拠として以下の仮説を提唱する。よかろう、存分に来るがよい。我が末裔よ。行くぜクソジジイ。金蔵の名は後宮家当主の称号として引き継がれているという仮説だ。後宮金蔵はすでに死んでいる。そしてその名を誰かが継承した。全員が承認した。それにより親族会議に居合わせた全員が金蔵の存在を認めた。爺様の変装をする必要さえもないのさ。一同が新しい金蔵を認めたのだから、よって見間違えるわけもない。以上の仮説が否定されない限り、お前が死んでいるという事実は変わらない。これでとどめだぜクソジジ。お前に復唱要求だ。全人物の中で異なる複数の名前を持つ人物は存在しない。ぜひらかに眠りな。クソジジイ、感謝しろよ。お前やっと死ねたんだぜ。こいつが陰道だ。食らってくたばりな。後宮金蔵はすでに死亡している。そうさ、あんたは気の毒だよな。その死体が見つかる場合いつも丸焼けだ。それは死後が経過している死体であることを悟られないための工作なのさ。そしてその名を誰かが受け継いだ。以上の仮説でてめえは死亡しているにもかかわらず、金蔵は親族会議に登場することができる。